佐川当時の理財局長にが財務省外部の人あるいはと相談したか、あるいは財務省外部から何か働きかけがあったかというようなことについて聞きましたか。聴取をした職員および OB につきましてはすべからく動機を聞いておりますので、今お尋ねの点についても確認をしております。じゃあ佐川さんは動機について語られなかったということですね。私は答弁したのはそういう意味ではなくて、動機について問いましたので、動機についての答えをいただいております。なんて答えたんですか。それやこれやをこの調査報告に書き改めた書き留めた通りでございます。どの部分ですか、教えてください。第2弾の応接録の廃棄と、それから第3弾のところの決裁文書の書き換えのところ、その全部です。